元気かな。今日はね、天気がいいからみんなでドライブに来たよ。でね、今日はね、どこへ来たかというと、じゃん、動物園に来たよ。動物園の駐車場は、おお、バスが、エセルマもいた。バスがいっぱい並んでるから、駐車場にまず車を入れないとダメだね。駐車場がここにあるから、最初に駐車場に車を入れようか。なんかすごい立体駐車場だね。ここにまず入れてみるよ。みんな事故に遭わないように気をつけて駐車場に入れようね。まずはコキンちゃんの駐車場はここに、食パンマンのところに入れます。カレーパンマンはドキンちゃんの駐車場、そしてアンパンマンの車はメロンパンナちゃんの駐車場に入れます。そしてうまく入れたかな、入ったかな。あ、大丈夫だね、上手に入ったね。じゃあ次に、バイキンマンとチーズとアンパンマン、どこへ入れようかね。ウィーン、バックします、バックします、バックします。チーズの車もバックします、バックします。そしてアンパンマンの車もバックします、バックします。ここに入れます。そしたらまず駐車場の、立体駐車場のアンパンマンの下に下げます。でまずは2階から、その後は3階へ行くよ。そしたら行くよ。最初にプップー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 、バイキンマンの車が、バイキンマン号駐車場に入ります。入りました。駐車場、立体駐車場行ったら自動的に上がるかな。ボタンを押してみるよ。お、上がった。そしたら車を入れます。そしたら次にもう一回下げるね。次はチーズ、チーズの車がブブブブブブブ、ジュンジュンジュン上がっていくと、カチッと音がしたね。そしたらもう一回ボタンを押すと、2階はバイキンマンが行ったから次は3階だね。あれ、上まで行っちゃった。上まで行っちゃったら上に入れよう。行くよ。屋上まで行っちゃったね。また下げるよ。次は3階で止まるように。そしたらでででアンパンマンは今度は2階、バイキンマンだね。3階空いてる。屋上はチーズが入ってる。そしたら今度は3階で止まるようにして、見ようかね。行ってみるよ。
ボタン押します。おっ、おっ、おっ、3階で止まりました。あ、駐車場に入ったね。そしたらここに駐車場を止めて、みんなで動物園へ行ってみよう。パーキングに車を止めたら、今度は降りていかないとダメだね。チーズをここに乗っけます。次にアンパンマンも、乗っけます。そしてバイキンマンも、バイキンマンも駐車場から下へ下がっちゃうよ。下げるよ。ちょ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 、チーズとバイキンマンとアンパンマン。じゃあ1階の駐車場に入れたコキンちゃん、おー危ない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 、みんな倒れちゃった。危ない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 、アンパンマン、カレーパンマンも車から降りて、そしてまたどういうわけかもう一人のアンパンマン。今日は6人で動物園へ出発、出発、行くよ。到着。動物園には何がいるかな。いた。これは何かな。ゴリラだね。ゴリラがいて、ゾウさん、キリンさん、シマウマ。お、角がある。これは鹿さんだね。大鹿かな。そして百獣の王、ライオン。すごいね、動物園は面白いね。ライオン、鹿、シマウマ、ゾウさん、キリンさん、首が長いね、ゴリラ。動物園面白かったね。じゃあ帰るよ。みんな動物をいっぱい見たから今日は帰ろうね。バスがいっぱい並んでるからみんな気をつけてね。バスに気をつけて帰るよ。駐車場までみんなで歩いていくよ。アンパンマンは3階の駐車場だね。駐車場だから上に乗っかろう。バイキンマンは
2階の駐車場だね。乗って。カレーパンマンは1階の駐車場だ。1階の駐車場乗ろう。チーズは屋上の駐車場だね。これに乗らないとダメだね。コキンちゃんはおう、1階の駐車場。そしてアンパンマンは3階のじゃなくて1階の駐車場だね。ここだね。ここに入れて、そしたらまず2階の駐車場でバイキンマンを降ろします。いくよ。2階の駐車場でバイキンマンを乗っけます。乗っけます。そして3階の駐車場はアンパンマンだね。アンパンマン3階へ行くよ。3階はアンパンマン。チーズは屋上だね。行くよ。屋上で止まりました。チーズ乗ったよ。さあもう帰る準備がこれでできたから、みんなで気をつけて帰ろうね。一番上のチーズから行くよ。じゃあ発車です。じゃん。で2階のバイキンマン降りるよ。そして1階に止めたコキンちゃんとカレーパンマンとアンパンマン、行くよ。ガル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 。みんな動物園で遊んだ後は気をつけて帰ろうね。じゃあね、バイバーイ。最後まで見てくれてありがとう。バイバーイ。